大丈夫。おいっす。ということで皆さん、おいっす。お疲れ様です。お疲れ様です。ありがとうございます。よろしくお願いします。はい。お願いします。めっちゃうまい。やばい。すっげえうまいですね。なるほど。面白いね。だからそう横浜のそのまた違った飲みにはよく行ってたんですよ、しかちゃんと。でもそれとはまた違ったつながりが。そうですね。確かに。全員横浜だけど。そうからね。でもすごい今だからそうやってね、リュウさんを知ってるからそういう横浜のあの辺でこうみんなすごいやってるじゃないですか。すごいいいね、活動だなと。そう、本当そう。ね、そしたらやっぱり、まあ、もちろんやってる人もそうだし、ね、それに共感する人たちとかもね、すごいみんな楽しい。そうですね、そうですね。もともとね、本当に柔らかめなんで。麺はね。大正圏自体が。大正圏自体が。よし。じゃあちょっと出来上がりをありがとうございます。撮ってください。ありがとうございます。食べてください。おお、うまそう。はいよ。オッケー。はい、いいです。かけましょう。すげえ。初めて見た。すげえビジュアルだ。これはいいんだよね。背中からでいいよね。背中からで大丈夫です。いいよね。はい。はい。すげえ。すごいね。熱がやっぱあるんだね。うわ、もう焼けてる。あ、本当だ。もういい色になってる。鼻の中遠くなるんで。あ、危ない。折れずにこもしれない。もう一回り。あ、危ない。直火直火。ね、あんだけあったの。確かにね。
ですいいねいいね。すごいじゃあちょっと開けてみたいと思います。お願いします。オープンお願いします。すげえ。ちょっとおむすびコロロやめてくださいよ。ね。どうだ。あ、でもまだ全然だね。全然。あ、全然。全然。ほら見て、白いもんまだ。白いね。白い。全然白い。なんだろう、もっと入れた方がいいのかな。まあでも全部は焦げてないから。まだチーズも溶けてないです。若干焦げ。煙私一応ね、ほらちょっとあ、全然チーズいい感じじゃないですか。あ、チーズ食えんじゃない。チーズ出します。イスラム大丈夫そうっす。どっかね、さすがにね。もうあ、後ろも茶色くなってます。うずらい2つぐらい落ち落ちました。大丈夫、後で救出すれば。おお。結構近い。キュンしてます。遠赤外線がもう目に見えてますね。これでもなかなかやってる人いないと思う。いない。みんなもっとちゃんとした道具使ってる。相当いいシステムだ。いいですね。いい焼き。すごい。よし。さあ。危ない。本当はこうパカってやってニンニク出したいんですよ。中に入ってんだね。あ、じゃあそしたら長い方がいい。いや、今来た。おいや、香ってくるね、ニンニクが。あっち。あ、もう焼けてますわ。じゃあ全然焼けてる。焼けてる。骨？あ、そうだ、これ伊達鶏だから買ってるんだ。伊達鶏って何？伊達鶏は日本で一番美味しいと思ってます、僕は。おー、美味しい。日本で一番美味しい鶏よ。やばい。おい。もりもりですね。やばいね。やばい。一面ニンニク臭くなります。あ、めっちゃいい匂いですあー、ね。もうやばい。胸が超うまそう。うわうわうわ、うわやばい。ちょっと落ちる前に皿をね、ちょっもうやる。危ない。と下をまずそうっすね。直した方がいいかもしれない。オッケー。斜めって食べて。みる。いやぜひ。ー、うわあざっす。
しょ。ナイスナイス胸。うまそう。やばい。よいしょ。ザス。うわやべえ、よだれが出てきよし。じゃあた。やばい。ローストチキンは胸肉が美味しいですからね、ももより。ね、うまいですよね。やば。手羽先ございますね。いや手羽先大ちゃん食べてる。あ、大丈夫。手羽元いきます。よし。ザス。こんな感じでたっぷり。うまっ。やべえ。これはうまい。絶対。胸がニンニクのいい匂いが。はい。うんうまい。うん。最高。うん。